治す正解になるように任せてください。これがもう痛いですね。骨筋っていうところをちょっとアプローチしますから。つぐったい。小原先生、技の宝庫ですからね。そういうこと。痛みないです。こちらはですね、はい、直す整体院院長の小原です。改めまして、こちら岡山市ですかね。そうですね、岡山市。岡山市は本屋町。はい、本屋町。本屋町の直す整体院の小原先生でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、小原先生と仲良くさせていただいておりまして、はい、ちょっと仕事のついでに撮影して帰ろうかなということで今回お邪魔した次第です。絶好のタイミングというか、マキエルがですね、足を負傷してますということで、うん、直してもらおうかな。直す整体になるように任せてください。あ、はい、直す整体院っていうぐらいですからね。そうですね、治らなかったらもうね、どうしようかなみたいな。ちょっとドキドキしますけど、はい、バッチリとやらせていただきます。はい、はい、じゃあ早速よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。何をしていたりなんですか。気づいたら、ここ付け根ですかね。はい、関節のこう 痛かったんですけど、思い当たることが剣道。剣道、はい、剣道をちょっと剣道をするんですね。剣道を18年ぶりに始めることになりまして、うん、またちょっと剣道の練習も始まるので、はい、心置きなく剣道ができたらいいなと。わかりました、はい、今どんな動きが痛いですか。ちょっとこうしゃがんで立つ時が一番ここが、なるほど、指先、その全体的なここですね。剣道の動きで、はい、よくこう最初とかに尊敬するんですけど、マキエルの剣道コードです。剣道コード、はい、剣道コードです。はい、しゃがむんですね。これがもう痛いですね。もう前が痛いんです。少ししゃがみ切ると。いや、でもここが多分ここからこう痛い。なるほど。やっぱ立つ時も痛いんですよ。なるほど。もうちょっと話していいですか。はい、いいですよ、全然いいですよ。どんどん今日はベシャリがもう爆発してますね。本気で直したんでしょうね。左重心なんですよ。左足に体重を乗せて飛ぶんですよ、はい、なるほど、激しいですね。ここが痛い、うん、痛い。なるほど。あ、それが今痛いんですか。痛いです。なるほど、なるほど。普段だらここめちゃくちゃ張ってません。そういう認識はないです、うん、ないですか。あの鈍感な天使です。なるほど、なるほど。で、ちょっと、はい、ここ張りすぎなんですね、もうカチカチなんで。あ、太ももがってことですか。そう、太ももがなんか出っ張るなと思ったことありません。そうかな、ないな。でもこれね、実はね、はい、ちゃんと立てば全部治るんです。ちゃんと立てば、ちゃんと立てばこの筋肉使わなくなって治るんですよ。でもそれはまたおいおい。あ、おいおい、ね、おいおい。今日はその痛みを取っていくということで、はい、よろしいでしょうか。よろしくお願いします。はい、じゃあ早速、じゃあベッドに寝転んでいただきまして、寝転んで、はい、仰向けでお願いします。何天使。一応神宮天使っていうキャラクターでやらさせていただいておりまして。なるほど、ね、神宮天使っていう体なんですよね。そうです、神宮天使っていただいたんですけど、はい、屈曲硬いですね。硬いんですよ。詰まりますね。詰まりますよね。早くもこっち痛い方ですね。こっち痛い方、ここで痛いです。もう全然詰まりますよね。この角度はもう痛いです。でも行けます。行けます。無理したらちょっと無理したらいけます。でも痛い感じ。え、その実際に曲げるだけで痛いんですか。痛いです。あ、痛いんだね。ちょっとこれ広げますね。これまたペタッとつくんですよ。だからあ、こっちの方がもしかして柔らかい。ああ、そうです。こっちの方が柔らかいですよね。ああ、なるほど、うん、ちょっと違いますよね。どういうことですか。こっちの方がちょっと柔らかい感じが今こう可動範囲が広い、うん、こっちは股関節がちょっとこんだけ浮いてる。あ、比べるとだいぶ浮いてます、ね、だいぶ違いますね。まずこれをちょっと取っていきましょうか、はい、これをちょっと開くようにしていきますね、はい、ではちょっと痛いですよ。お、はい。天使悶絶ですか。あの恥骨筋っていうところをちょっとアプローチしますから、すいません、はい、鼠径部いきます、はい、つぶったい。これどうですか。大丈夫です。これ痛くない。痛いですね、ちょっと、はい、大丈夫です。痛いってことはやっぱそんだけこう筋肉が固まってしまっていることなんで、で足をですね、はい、少しこう内側にこう持っていくようにしてもらっていいですか。あがらかくように、そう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 、こういうふうに、さあさあ上手、ずーっとやっといて。弱い力で。なるほど。ちょっと強すぎるね。
力で、はい、一ぐらいの力で、はい、はい、そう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 、ちょっと まだ強い、もう半分っていきますよ、せーの、マキールさん、はい、難しい、そうそうそう、痛いですよね、大丈夫ですか、あ、大丈夫ですか、うん、はい、もう一回、はい、先生今何してる？これは恥骨の筋肉、恥骨筋っていうところがですね、こうギュッと収縮縮んでしまってるので、さっき開かない可能性があるなと思ってそこを緩めていってます。ちょっとももとダイレクトなアプローチせずにですね、はい、もう一回内側に、はい、こうぐーっといって、はい、もう一回いきますよ、はい。結構あれですね、股関節の問題っていうとなんか太ももの筋肉のイメージがありますけど、はい、意外と恥骨がすごく縮んでる人が多くて、それによって腰が痛いとか反り腰になってしまったりとか、まずはここを緩めることで、わかりますか、楽です、楽でしょ、もう、はい、楽なんですか、楽です、なんかそれと先よりもちょっと足が開きやすくなる、あー、ほんとね、だいぶ下がりますね、はい、ここが緊張したらこうなったんですね、だからずっとここ引っ張ってたんです、で、これこう緩めるとこっちが開くから、ちょっと緩んだら分かりますよね、それね、分かります、触ったら、はい、それと曲げるとさっきよりはどうですか、あ、全然違いますね、もう痛くないんですか今、いや、全然違います、そのスムーズ、はい、うん、さっきの痛みの数字で表すと10が3ぐらい、はい、3ぐらいになります、ずいぶんあれですね、ちっちゃくなりましたね、そうですね、じゃあちょっと少し違う技を使っていきますね、痛かったら痛いって言ってくださいね、はい、小原先生、技の宝庫ですからね、これ今痛いですか、スルーされた、大丈夫です今一生懸命でごめんなさいこの辺で痛いですか、これね、塩田さん、今ね、小原先生真面目に映ってますけど、普段こんな真面目な先生じゃない普段すごいね、すごい普段適当な先生なんですけど、何を言ってるの、浩介先生、この治療中だけすごい真面目なんですけど、普段はすごいすごいなんですか、ちょっとそっから先はノーコメントですけど、それが柔らかくなっていきますね、開脚ベターを目指してて、うん、開脚のストレッチやってるんですけど、はい、これ使えるかどうかわかんないですけど、開脚ベターを何で目指してるの、いい意味はないですけど、これね、ベタって開きすぎると骨盤周りの靭帯伸びるからグラグラって弱くなっちゃうんですよ、あ、ベターとなりすぎるじゃないですか、そうそうそう、ある程度でいいと思いますなんかそこ目指さなくて、あ、なるほど、あ、じゃあその逆に開脚ができない方が怪我しにくいってことですか、はい、できなさすぎても可動範囲がないので、あ、そうですよね、まあ、普通くらいで、なるほどですね、だから180度は良くないと本が出たりとかしてるぐらい、なるほどですね、はい、今度はちょっとこっち行きますね、これこれ倒れないで分かりますか、これ以上倒れないのか、これ、あ、分かります、うん、これがこっちが止まってしまうんですね、ここで、これがいいのか悪いのか、これは悪いですね、あ、ここ悪いんですね、はい、この辺が硬いはずなんですね、こっちがどうかな、こっちも硬いですね、はい、OK、じゃあそれを取っていきますよ、じゃあちょっとまた痛いかもしれませんが、はい、僕のももの方にこれをタッチして押してくださいね、はい、そして軽く押したまま、はい、ぐーっと、はい、はい、また強いですよもう少し弱い力で、はい、頑張っちゃダメ、素晴らしい、相変わらずマケール噛み合わないよね、はい、マケールさん、はい、こっち押して、そう、よいしょ、ラストのマケールさん、こっちに、こっち力入れて、はい、そう、上手ですね、マケールさん褒めたら伸びていくタイプなの、はい、マケールさん、そういうことはい、そう、はい、もう一回、そういうこと、はい、ラスト、はい、でやると、はい、あ、この足がさっきよりどうですか、いや、すごい、だいぶ行きやすく、行きやすいですね、あー、ほんとね、可動域も変わってる感じがしますね、はい、すね、動画では何してるかよくわからんですよね、そうですねされてる方も何されてるかちょっと分かんない、ちょっと何してるかわからないので、もう一回しますよ、はい、これでいかないじゃないですか、はい、ね、これ止まってしまうでしょ、
でもね、ちょっとあるおまじないをするとね、こうはするといかないんですけど、こうちょっとマケルさん、はい、そろそろ足が動き始めるよ。怪しい。はい、動き始める。あれ、マケルさん動き始めた。っていうこと、さっきよりも足が、どうしたマケルさん。だいぶ行きやすくないですか。ちょっと痛い、やっぱり。ここまで来ると。あ、大丈夫です。大丈夫ですか。これ痛みもないですね。なんか若干ありますけど、でもそんな気になることではない。じゃあマケさん、もう一回上向きましょう、どうぞ。はい、あとはここの直の痛みをちょっといきますよ。はい、今これで何パーセントぐらいですか、マケさん。めっちゃ楽になりました。めっちゃ楽になりました。だいぶ良くなりました、足が。じゃあ行きます。はい、おお、ちょっとここで軽く僕を蹴ってもらっていいですか。軽く蹴ろうとしたら、そうそうそう、気持ちがいい。はい、軽く曲げて、曲げよう。揺らすことで側痛といって、ちゃんと筋肉が働き出す。だから緩めるだけだったら働かなくなって力がうまく入らないんで、だから側痛することによってちゃんと力が入るから使いやすくなるんで。いいね、ちっちゃく揺れてます。そうまあまあ疲れるんですけどね。先生がね。OK。 はい、これで動きやすくなると、だいぶスムーズにこう、さらに動きが、これ、どうですか、すごい、できましたね。いや、もう動画で見ててもすごいスムーズですよ。やっぱりこれちょっと立ってもらっていいですか。まあ、しゃがんでもらうどうですか、さっきよりは。あ、全然、あ、詰まりがないんで、めちゃくちゃ動けたの、しやすいです。立ちやすいですか。はい、忖度なしですか。忖度なしです。すごいですね、まだ15分ぐらいなのに。はい、そうです、めちゃくちゃ楽です。本当にあの、いろんな悪い方が遠くから来られて。遠くはどこから。いや、遠くは広島とか。あ、隣からの兵庫とか。あ、ちょっとイメージより遠くなかった。北海道からは来ない。でも本当にあの、病院行っても良くならなかったら良くなったりとかもするので、あ、でも今回みたいな2ヶ月経ってもなんか治んないとか違和感が残るって結構多いですよね、はい、意外とね。だからそこに実はその根本的な原因がここにあるんじゃなくて、他のとこから治してあげないとやっぱ治らないので、はい、全体的に見て治した方がいいですね。あの、さっきの剣道のあれもしてみてください。さっきした、すごい、あの、なんかすごい楽です、はい、今痛みはないの。痛みないです。へ、本当ですか。痛みゼロです。本当です。はい、そんなに今は強く踏み込めないんであれなんですけど、はい、でも多分三強が本当に楽だったので、力がちょっと入りやすくなると思うんですよ。そのグッと踏ん張れる、うん、なんか足の今のつき方も違いますね、うん、なんか軸ができたっていう感じになるんですよね。こうなんかしっかりこう立ててる感じはあります。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。正直、はい、真面目な小原先生を見たと。ありがとうございます。普段こんなんだ。すごく親しみやすい先生なんですよ、はい。まあ、今回の動画見てた方はですね、もうそこはもう十分ご理解されたと思うんですけども、本当にすごく気さくでですね、相談しやすい先生です、はい。通常、はい、おいくらなんですか、今日の内容とか。それで1万円。これは初回が1万円。そうですね、はい。2回目からおいくらなんですか。歩行指導とか入ってると1万円になります。あ、じゃあ基本的にはもう1万円。そうですね、はい。なんてシンプルな料金。はい、ちょっと苦手なのとかでが。どういうこと、どういうこと。分かりやすくもう1万円。それは足し算引き算が苦手です。そう、よくあの会計を間違えて怒られるんです。いやいや、分かりやすいように。このご時世に。まあ基本は1回1万円と、はい、いうことです、はい。まあ、でもあれですよね、脊柱管狭窄症とかでも手術しなきゃいけない方とか、手術しても改善しなかった方でも結構改善、そうですね、はい。まあ、今回はですね、マケルだったので、まあ、ちょっとした普段の慢性痛みたいな感じだったんですけど、うん、本当にもう普段の不調から、はい、すごい重症な不調まで、そうですね、対応しているということです、はい、はい。視聴者さんもですね、はい、忖度じゃない
マキエル。マキエルの、はい。って方もいらっしゃるので、確かに。実際ね、受けてみないと分かんないじゃないですか。はい。私もちょっと受けてみたいなって方のために、こう、うん、割引というか。なるほど。忖度をしていただければと。なるほど。じゃあ、初診料なしで、7700円でいかがでしょうか。いいんですか。いいです。じゃあ、初回が通常1万円のところを、動画見ましたと。はい。いう方は、7700円で。はい。お得にですね、はい、受けることができますので、詳しくは動画下の説明欄にリンクも貼っておりますので、ぜひ公式ホームページをご確認されてみてください。LINE が一番いいですか？そうですね、LINE かお電話してもらえれば。LINE か電話で。はい。はい、じゃあ LINE かお電話でですね、お問い合わせしてみてください。まあ、でも結構人気の整体院の方ですね。ありがたい。ご紹介がすごく多くてありがたいことに。はい、実際予約自体は取れるんですか？あ、取れます。先の早めに言ってもらったら取りやすいので。あ、はい、直近だとちょっと厳しい。直近だと結構厳しいですね。あ、少し先をちょっとお問い合わせ。はい、お願いします。はい、はい、今日は岡山市の富谷町からお届けしました、はい、直す整体院の小原先生でございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、忘れてた。なんと小原先生 YouTube チャンネルもやられております。そうです。はい、小林さんの説明欄のリンクからですね、チェックしていただいて、よろしければチャンネル登録などもされてみてください。はい、じゃあまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。今日はですね、今回は岡山市の問屋町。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 問屋町って言うの？いやいや、町って言うの。そう、差し捨てとか苦手なんです。差し捨てとか苦手。